大家好，我是青蓝。上一集从情报商那边得知，他在萨马迪王国那边有看过生命树的树枝，所以目标很明确，接下来就是要前往萨马迪王国。鲁拉咒文。哦，传送的魔法。萨马迪地方是在火产林的西南边，要从西南过去。是说那个北边的火山啊，什么火之野异火山，那个要取得许可才能过去。对，目前是没有办法过去的。哦，约奇族，也就是我说那个像幽灵的东西。能看见我的你，肯定是勇者大人吧？约奇族的克尔奇。要先记录。好，存好档了。为什么要先存档啊？啊，变二 D 了。其实也蛮可爱的，约奇村。怎么回事？眼前竟然突然出现一个村子！哎呀，真可爱！这位究竟是谁呢？哦，他说约奇村里面充满了神奇的力量。哦，在他们村子里，就是大家都可以看到他们这个幽灵。卡缪满头问号。哦，算是不同次元的一个空间吧。只是为什么是二 D 啊？哦，这边是旅馆，然后这边是银行。到祭坛之间，啊，是左边那里吗？是说这边的瓶子都没有东西？他们正为了完成某个使命，在寻找勇者。周围的祭坛。哦，好多本书哦。他们的使命就是保护冒险之书。啊，被撕破和涂黑。哦，进入冒险之书需要传闻中散布于罗德塞塔西亚各地的冒险之书密语。哦，他们现在有很多族人就是为了要寻找冒险之书的密语，所以去了罗德塞塔西亚。难怪在路上会常常看到就是像幽灵的东西。
现在可以前往冒险之书世界的加雷镇。加雷镇，哦，看起来就是 J 本起始祭坛。嗯，本来是要去萨马迪。哎呦，好不习惯的界面哦。这边走没三步路就进入战斗。这里是继承了伟大的吟游诗人加雷之名，讲述过去故事的城镇。前几天有怪物闯入了加雷的墓地，还偷走了他的遗物银之竖琴。然后这个竖琴是可以引怪的危险物品。什么？这个是任务啊？哦，原来是这样。我想说，为什么走没三步路就会进入战斗？吵闹的独奏。会是前面的那个吗？啊，天生五音不全。哦，什么？他叫了好多怪来哦。终于没有三步就遇到怪了。
更正将被改写的历史。所以关于勇者的事情是不是也被改写了呢？不然他怎么会遇到这么多事？啊，科尔奇的叔父欧基奇，哦，太好了，战力，看一下这个吗？还是要自己找，我还以为会有什么提示之类的，所以这只小精灵都会在这个地方。好啦，干正事了。欸，等一下马又不见了，哈哈。现在来到了萨马迪地方，然后萨马迪王国就在中央。哇哇，にぎわってますね、お姉様。なんだかお祭りが始まるみたい。はんはん、なるほど。ここサマディは騎士の国と呼ばれていてね。騎士之国。城の裏のオアシスの上にレース場があるの。そこで馬のレースが行われるのよ。おお、有赛马活动。前にここに来た時、年に一度特別なレースが開催されるって聞いたわ。きっと今はそれで賑わってるのよ。ふん、馬のレースも面白そうだが、俺たちの目的は大樹の枝だからな。忘れんなよ、おちびちゃん。何よ、ノリが悪いわね。あんな奴はほっといて、この町を楽しみましょう。他们两个一定要这样互呛啊。这个地方也有两个任务。萨马迪的国宝，问国王，这个事情有这么容易吗？好啦，先去解任务好了，在这边。啊，仙人掌牌，萨马迪的著名餐点。哦，他想要金黄仙人掌上面的黄金仙人掌。啊，等一下，我有看错吗？金黄仙人掌身上的黄金仙人掌当材料。仙人掌，仙人掌，仙人掌是在这外面吗？我怎么好像没看到？
原来要远一点。在比较西边的地方才有仙人掌球，刚刚在南边找好久。哦，マジかよ！终于出现了。好，这样就可以回去交差了。闪避牌。接下来去接另一个任务，在那个比较西北的地方。他是一位画家，要画出有震撼感的画作。想要画一幅以兽群在月下竞相肆虐，这什么主题啊？啊，联手即野兽模式。啊，特定的三个人一起才能使用的联手技。月下乱舞，震撼冲击。稍微看了一下，需要卡缪、主角跟雪尼亚是处于定神状态。这个任务感觉可能没有办法那么快解，那就先跑剧情吧。那接下来就直接前往皇宫。
要找萨马迪王的话，就是直接走上去。里面好多猫哦。哇，好有特色的地方。皆さん、本日はのお集い。本日は絶好の好天となりまして、ファーレス杯という我が王子の16歳の誕生日を祝うレースにふさわしい。啊，他们国家的王子16岁生日。いや違うな。こんなスピーチではありきたりだ。民衆を楽しませることなどできん。国王在为他的演说词烦恼。なんだそなたたちは。今は客の相手をしている暇などない。出直して。王子吗？父上，ただいま訓練から戻りました。感觉是个有点浮夸的人。キスたるもの。信念を決して負けず、国に忠節を尽くす。弱きを助け、強きをくじく。どんな逆境にあっても。正々堂々と立ち向かう。よろしい。今日も騎士道精神を忘れていないようだな。ファーレスよ、お前も今年で16歳。ファーレス杯では騎士の国の王子に恥じぬ勇敢な走りを期待しているぞ。他叫法里斯，什么法里斯杯，真的是专门为他举办的比赛耶。お任せください、父上。必ずや期待に応えてみせましょう。それではこれにて。あなたは。被打量了。失礼ですが、旅の方、お名前は？いいお名前ですね。何用で我がサマディを訪れたのです？为什么？我觉得主角好容易被人家问名字。大樹の枝？もしやサマディの国宝、七色に輝く虹色の枝のことでしょうか？僕ならお役に立てるかもしれません。後で大階段を下り、左に曲がったところにある僕の部屋に来てください。お待ちしています。被王子约去他房间了。哦，王子的房间在一楼。真的到处都是猫欸。おお、来てくれたか。わざわざ呼び出してすまなかったね。思った通りだ。身長も体格もぴったりだし、馬の扱いに長けていそうな顔をしている。我还以为他找他又是因为主角是勇者的关系。君たち虹色の枝を求めて来たんだっけ？残念だけど、あれは国宝でね、旅人にあげられるものではないんだよ。だけど僕が父上に掛け合えば、きっと虹色の枝を譲ってくれるだろう。その代わり、僕の頼みを聞いてほしい。ここでは誰が話を聞いてるかわからない。
今城下町に来ているサーカス一座のショーを見ながら話をするってのはどうだい？よし、決まりだ。それじゃあ夜に城下町にあるサーカステントの前に来てくれ。時間に遅れないように頼むよ。现在又被约去晚上一起看马戏团。好哦。马戏团楼梯下去就到了。好显眼的帐篷啊。这王子到底想干嘛？不过他是说要晚上来吗？先去休息一下。等一下，大家都在看表演，他们围在这边谈事情。さて、お次は世界を飛び回っては訪れた街を魅了して去っていく謎の旅芸人の登場だ。ルーローの旅芸人シルビア。シルビア。まか不思議なショーをとくとご覧あれ。这个团长打蛇有点厉害。哈，哈，哈，哦，嗨，大切なお客様に怪我などさせません。楽しんでいただけましたでしょうか。ありがとう、ありがとうございます。ありがとう。みんなサーカスに夢中のようだな。では、そろそろ本題に入ろうか。これから言うことは口外しないでくれよ。今度、騎士たちが乗馬の腕を競うファーリス杯っていうレースが行われるんだ。それに僕も出場するんだけど、一つだけ大きな問題があってね。実は僕、生まれてこの方馬に乗って走ったことがないんだ。王子、振作一点な。これまでは部下の協力もあって父上や国民たちを欺くことができたが、レースに出たらいよいよボロが出てしまう。あ、为什么活到现在都没学呢？だけど、今回は僕の16歳の誕生日を祝う大切なレース。出場しないわけにもいかず、これまでずっと頭を悩ませてきた。そんな時、君が現れたのだ。僕と同じ背格好をしている君がね。君こそ僕の影武者にふさわしい。次努力一下好不好。影武者って言ったってレースに出たら一目でバレるだろ。どうやってごまかすんだ。心配ない。王族は身の安全を優先させるため鎧と兜を身につける。絶対にバレっこないさ。頼む、一生のお願いだ。
僕の代わりに僕のふりをしてレースに出場してくれ頼む这是我一生的请求啊何それそんなのずるっこじゃんこんな頼みを聞く必要ないわあれそんなこと言っていいの虹色の枝が欲しいんじゃなかったっけ他这个调调好讨厌哦最低なんとでも言うがいい手段を選んでる場合じゃないんださあ僕の代わりに出場してくれるよね好像有別的選項吗よかったそう言ってくれると思ったよレースが無事に終わったら虹色の枝の剣は父上に掛け合うと約束する今日は君たちのために宿を取ったからそこで泊まってくといい明日になったらレースハウスにある王族控室に来てくれレースハウスの入り口は城下町の西側だ迷わないよう気をつけるんだぞそれじゃ僕はこの辺で失礼するよじゃあ找到替身王子一整个神清气爽好啦照这个剧情发展感觉赛马比赛可能会有什么状况。那今天就先进行到这里我们下期再见咯拜拜。